っちから入ってるよ。ここいいじゃない。ここ？ここ？時間？結構混んでる。お、本当だね。影武者バーガー。アジア系な感じ。ミックスフライ定食もある。うん？カレーライスも。お水先には決まってたらどう？ーい。ロースカツ定食とご飯の量はどうします？どうする？一匹二匹。はい二匹。それとハンバーグカレーハンバーグカレー一匹。一匹はい。それと何？こっちか。これご飯の量は一一匹分匹。でいいですか？はいはーい。あとこれ、あ、それとクラシックバーガー。セット単品？単品します。単品で、うんでいいですか？はい。大丈夫か。これ新メニューじゃん。裏ある。これはあんかけチャーハン。すごい。思ったよりすごかった。ご飯、最初にご飯。箸取りすぎ。おお。どうだい？もう美味しい。野菜食べてないからね。なんか来てる。あ、来た。やっぱでかいわ。あ、来た。うん。でん。
にゃんこどこから食べるのこれ。あんまちょっと焼きすぎただけだなこれ。だけどさ、美味しいね。さすがだね。でこの中に入れれる？どう入れるんだ？スポットでいいのかな？横かな？圧縮するんだったらそうなのかな？ああ、し潰すと。ああ、どうね、ゆっくりゆっくり。これ食べれないよ、誰も。ちょっと食べてみて。どうやって食べるの？圧縮。ああ、もうはみ出てんじゃん。もうはみ出ちゃった。食べれんのこれ。どう？うん。うん。うんうん。美味しいね。うん。いろいろ出てきた。ベーコンとか。まだどれどれ。よくわかんねえな。オニオン出てきたね。オニオン出てきた。フライ。ほら、透明のもの出てきた。あ、普通のオニオンね。いや、フライね。フライですね。あ、そういうことね。来た来た来た。大変お待たせしました。なんだっけ。ハンバーガーにはトマト必要なんだよ。白身食べればいい？ネギね。おいしいおいしい。油。
ペイント。あ、これ。ごちそうさま。全然美味しかったです。またよろしくお願いします。ごちそうさまでした。